カブックプレイラジオ小屋話、ウォーリー木下です。若旦那家康です。よろしくお願いします。お願いします。この配信は神戸アートビレッジセンターから演劇についてのよもやま話を、ゲストの方をお迎えして発信していく YouTube ラジオです。毎週火曜日に配信しております。お気に召しましたらグッドボタンとかコメントとかください。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。はい、はい、いやー、今日はスペシャルですね。スペシャル、いきなり、いきなりそういう、はい。そうなんですよ。事前に録音もしてるんですけどね、流れてるのがちょうど1月だったりとかするんで、もうかなり。いやいや、もう、ゲストがもうスペシャルすぎて緊張してますよ、僕は。もう、ウォーリーさん緊張するんですね。緊張するんですよ、僕、こう見えて。あんまりなんか、こう見えて、はい、あんまりしなさそうに見られるんですけど。いや、うん。なんかすごい傍若無人なのかと思ってました。あ、インギンブレーとはたまに言われるけど。それが距離の詰め方なんですかね。いやダメ、そんな詰め方はダメでしょ。あ、そんなウォーリーさんもいきなりちょっと緊張するぐらいな感じなんですね。はい、今日は。あ、まあでもアドバンテージ的にはね、こっちの方が兵庫県在住は長いから。もうほぼ東京の人だって。まあ、そうなんだよ。僕はもう今東京に席があるんだけど、若旦那は兵庫県？僕は大阪生まれ大阪育ちなんですけど、うん、大学が神戸だったんで。あ、そうね。そう、本籍地神戸なんです。あ、そうなの。それはご両親が、そこで。そうですね、父親がのあれがあるんで、ちょうど本当カブックから港の方に行った神戸製鋼かな、なんかあの辺が川崎のあたりとかが本籍地なんですけど、だからすごいこうカブック頑張れみたいな気持ちでフラッグカンパニーとかもはいやってるんだ。そうだね、なんかそうカブックでね、はい、働いてるので、まあぜひこの方とは一度お話しさせてもらって、なんかね一緒にできないかなとかもちょっと思ったりしてるんですけども、まあ、はい、呼びましょうよ早速。あ、じゃあ、ね、はい、ゲストの方をお呼びいたします。青年団の、演出家で、作家でもあります、平田織座さんです。よろしくお願いします。よろしくありがとうございます。ありがとうございます。いやー素晴らしい。素晴らしいっていきなり。いやー、もう住んでらっしゃるんですよね。そうです。前振り聞いてましたけど、はい、うちね祖父の代まで阿子。あ、え、おお、そうなんですね。だからこっちの方が兵庫県多分長い。いや、すみません、僕実は隠れ福井県人なんですよ。隠れじゃないです。みんな大学とかで神戸とかでしょ。そうです、大学で神戸。もともと播州なんで。ああ、そうなんだ、あっちの方か。じゃあかなり西の方。かなりでもないか。でも端っこですね。うん、端っこの方だ。いや今兵庫県が本当ちょっと演劇熱くなっていくんで、まあ兵庫県自体がすごく大きいんですけど、はい、なんか確かにね、こう縦に長いからなんとも。そうですね、関東の人は兵庫県が日本海に面してるって知らない人多いです。ああ、なるほどね。兵庫県ぐらいですよ、日本海側も太平洋側も海がある、ね、青森と山口を除いては本州で2つの海を持ってるのは兵庫県だけなんです、ね。そうか。豊岡の方たちは意識としては神戸と同じ兵庫県だって意識なのか、それ京都の方が地元なんですか。あのね、豊岡自体がものすごく大きいんですよ。はい、東京都23区と同じ面積があるんですよ。はいはい、2万人なんですけど、でその中に、一市五町が合併したんで、はい、一番東端の丹東町、旧丹東町っていうところは、はい、ちょっと京都文化圏で買い物も、はい、買い物も福知山とかに行くんですけど、はいはいはい、あ、だまあ基本的にやっぱ兵庫、みんな神戸新聞読んでるし。あ、そうか。神戸新聞の購読率は神戸より高いですからね。そうなんだ、うん、神戸の人、神戸新聞読まないからね。神戸新聞、僕はすみません、残念ながら取ってなかったですね。まして、西宮とかね、はい、痛みの人みたいな、なんかほら、大阪、兵庫府民みたいな人いるでし
はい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 、はい、の人たちに比べれば田島の人間の方が兵庫県民です。なるほど、はい、確かに。でもよく言うけど、神戸市に住んでる人は兵庫県民とは自分のこと言わないからね。神戸市民っていうし、う、ね、西宮の人は西宮っ子って自分のこと言うから。東京の若い人だと神戸と兵庫の関係がよく分かってなかったりするから、ね、ああ、なんか神戸独立都市みたいに思ってるんですかね。そうそう。あ、まあ、関西の人は神奈川と横浜の違い分かってないのと似てるかもしれない。なるほどね、はい、今日は、実はギャラリーもね多いんですよ、いつもよりも。館長の大谷さんとか、歌舞伎の演劇の担当の近藤さんとかもちょっとこのブースというか画面上には来てるので、お二人にも何かあれば振りますのでぜひ参加してください。最初にね、僕ちょっと話、何の話、もういろんな話聞きたいんですけど、まあ、真面目なね、演劇の話とか、そういうのは、多分よそでもたくさんしてると思うので、まあ、最初は、子育ての話を聞こうかな。僕も今、3歳半の子供がいて、織田さんもね、織田さんのところはおいくつですか？うち3歳です。あ、ちょっと、なったばっかり。あ、ほぼ同級生。同級生だ。あ、そうですね。はい、いや、なんか、織田さんが、どういう子育てをしてるのかが、その僕はこう、とりあえず一旦は自由にさせるっていう大方針で今来てるんですけど、もうそれにが若干最近破綻してきてて、こう、好きにしたいことをさせるっていうのでやってたら、もう延々遊び続けるので、寝ないし、ご飯食べないし、TikTok。TikTok もするし、ストレスが半端なくて最近の親として。織田さんはなんかどうですか、最近の子育ては。うちは妻が思ってたより厳しくて、はいはい、僕がどっちかというと甘やかしてる感じですかね、役割。 なるほど、はい、なるほど。あと僕も妻も高校出てないので、はい、とりあえず教育方針としては、はい、高校ぐらい出そうぐらいの別に英才教育をしようっていうことでもなく、全くないですね。まあやっぱちょっとかわいそうなのは、どこ行っても平田織座の子供っていうふうに見られるから。はいはいはい。で、特にそうやってダメになっちゃった人もたくさん見てきてるので、芸能人とか、うん、監督さんの子供とかで、うん、やっぱ周りがちやほやするでしょう、どうしても、うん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 。でもちろんすごい立派に子育てされる江本さんちとかね、すごい、すごい、あそこはもう奥さんが素晴らしかったんですけど、なるほど。だからまあそこはちょっとやっぱりかわいそうではありますよね。でもしょうがないですからね。そっか、そういう悩みもあるんですね。でもそれでいうと、豊岡で今住んでらっしゃるっていうのは、ちょっと東京よりかはがぜん良かったり。いや、もう、まあ、まずコロナのことがあったんで、はい、早めに引っ越しといてよかったっていうのはあります、うん。東京で子育て今大変でしょう、だって。いや、大変、本当に大変です。ストレスがね、マスクを3歳の子供にさせるってちょっとなんか心苦しいですよね、本当に。家事はしてないですからね。そうですよね。いや、それでいいと思うんですよね、はい。で、まあ、感染者もほぼいないので、うん、市中感染の確率は極めて低いんですよね。うん。で、まあ、あとはやっぱりご近所にたまたまなんですけど、すごい今同世代の子供がたくさんいて、お、まあ、うちなんかはもう男の子で一人っ子決定だから、ちょっとそれも心配だったんですけど、うん、もうすぐ向かいの家に3人お兄ちゃんとお姉ちゃんがいて、うんうん、それが1つ上と3つ上と5つ上みたいな理想的な感じでいて、すごい。で、もう、もう本当にね、お互いに向こうの子もすぐうちに上がってきちゃうんですよ。なるほど。抱きしめてないとで、勝手にテレビとか見てるんで、もうすごいいい感じになってきてます。そっか、上にいるとその子たちがいろいろ教えてくれますもんね。そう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 、うん。で、やっぱり一人だとどうしてもね、世話焼いちゃうし、うんうん、おもちゃだって占有できるじゃないですか、うんうんうん、どうはいかないですからね。じゃあ今は割とこうちょっと放任っていうか、その辺軽く野放しにしといても、3歳だったらそろそろ。まあまあそうですね、そろそろ。あと最近田島弁を喋るようになりましたね。おお、言葉。いきなりある日、はい、なあなあって言い出して、
うちの妻は、なんか、そんな悪い言葉遣い、どこで覚えてきたのって思ったらしいんですよ、一瞬、なあなあって言うから。うん、それ、ね、関西だから普通でしょ。まあ、そうですね、なあなあ。面白いのは、でもまだバイリンガルで、はい、あの土日家にいるとねえねえに戻るんですよ、だんだん。なるほど。また保育園行くと、なあなあになって帰ってくる。あ、そういうことね、なるほど。はあ。そっか、じゃあ、もう、いろんな言葉をこれから先きっと覚えていくんでしょうね。なんか楽しみですね、それ。そう、うん、立場弁はちょっとあの鳥取とも混ざってて、関西弁って言ってもちょっとのんびりしてるんですよ、語尾が。僕な、今日な、こっちに行ってな、みたいな。あ、確かに。神戸弁はもうちょいきついかな。そうそう。うん、そうですね。うん、いやでも子育てしてちゃんと本も書いてやってるんですもんね。いやすごい、僕もあの演出しながら子育てしててこうね、子供に割く時間も今まで以上にもちろん今は使ってて、こう作品作りでこう家で書いてますもんね、もちろん。はいはい、まあどこでも書くんですけど、あ、まあどこでも、どう、その辺でのストレスとかはないですか？全然それはないですね。あ、そうなんだ。ズームとかしてて、こう子供が乱入してくるとかっていうことも。あ、それもネタでは使ってます、ね。演出されてる。めんどくさい会議の時は子供をちょっと呼んどいて、和ませるみたいな。小道具としてよく使って。そっか。すごい。向こうもきついこと言えなくなるので。あと、ダメな時はあの鍵かけとくんで、子供をからはすごい理不尽だと思われてると思うんです。ああ、便利使いされてるって。もう分かってるでしょうね、自分が。子供ってすごいズームが大好きですよね。あ、大好きですね。人の顔が好きなんですよね、多分、ね。なんか他の家の子でももうズームやりたいって、うちの劇団員って子供を持ってる子が多いから、最近もう僕はズームの人って、あの、他の家の子供から思われてて、で、リアルに会った時も、次会議いつですかとかって聞かれて、でなんか会いたいらしくて、僕に。リアルよりも画面越しで。あ、でもあのフェイスタイムとかすごいおねだりされる。家にいるのに iPhone で、うん、奥さんの iPhone と僕の iPhone でそのテレビ電話をして子供が喋るみたいなことはもう確かによくある。不思議なんですかね。でもそっか、それで言うともう昔と違って、例えば今田島に住んでてもこうテクノロジーは当たり前ですけど、東京と同じですから、はいはい、不便ってどうですか？なんか不便をね、本当によく聞かれるんですけど、はい、全くないですね。あ、本当です。あのね、うちが、特急の止まる荏原駅ってとこから歩いて4分なんですよ。はい、それから高速のインターまで車で5分で、空港まで車で10分なんですよ。だからあの飛行機はね、うちの上を飛ぶんですけど、はい、んで来たなと思ってからあの車で空港に行って間に合うんです。え、織田さん自身運転もされるんですか？運転します、普通に。はい、だからすごく急ぐときはあの関西には車で行きます。なるほど。1時間ぐらいなんで。いや、なんか多分アゴラ劇場とかにいらっしゃったときは車を持つのも大変だったと思うし、まあ東京ではね、あの運転しないですからね。あ、やっぱなんかいろんな技術があるとどこでも暮らしていけるんだなって。まああとね、もう駅前なんで、うん、あの駅のすぐ近くに無農薬の自然食品ばっかりすごく大量に扱ってる大きな地元資本のスーパーとかもあるので、はいはいはい、買い物も苦労しないし、まあ、あとね、まあ、例えばイタリアンの行きつけのお店とかあるんですよ、はいはい、それぞれ和食はもちろん多いし、はいはい、でまあただそれ1軒ずつぐらいなのね。だからよく説明するのは、はい、地方だから当然選択肢はそんなないんですよ、何軒も、はいはいはい、でも、もうこの年になったら行きつけのお店1軒ずつあれば全然十分で、うんうんうん、若い、まあ僕はもともとあんまり飲み歩いたりしないんだけど、まあ、そういう人もいるかもしれないけど、もうこの年になったらそんなに毎日外食するわけでもないし、だから、まあ、多分ですね、ファッションとかに関心のある人はちょっとそのぐらいかな。うちは女房も全く関心がないので不満はないんですけど、だから大体東洋館の富裕層はやっぱりあの月に1回とか神戸に行って阪急で買い物するみたいな方はいらっしゃいます。なるほどね。
まあでもそれもできますもんね。そうできるので、まあそれも逆に気晴らしになるから。で、あとスタバがないんですけど、はい、スタバよりおしゃれなカフェが最近いくつもできてきて。なるほど。あとね、高校生に聞くとね、やっぱセブンイレブンがないっていうのが嫌ならしくて。ファミマとローソンはあるんですけど、セブンイレブンがないとかね。あ、だから選択肢が少ないんですよ、ね。でも、そんなの大人にとってはどうでもいい。どうでもいいですね。どのコンビニでどうだってことは特になさそうなんですけどね。はあ。そこで劇場もちろん作られて演劇祭もやってで大学来年でしたっけ。そうですね、来年4月に大学を。2021年4月、はい、今はもうその準備で。そうですね、まだ設置の準備室が神戸の県庁の中にあるので、もう神戸と豊岡を行ったり来たりですけど、はい、まあ、それもさっき言ったようにうちその歩いて4分の駅から7時半の特急に乗ると、はい、9時半には三宮に着くんですよ、はいはい、だから10時からの県庁の会議に十分間に合うので、はい、まあ、ちょっと東京でもね新幹線通勤とかしてる人いますから、はいはいはい、そんな感じですよね。なるほどね。なんか大学やっぱりなんかいろいろ踊る、まあもう本当に何だろう、演劇のいろんなね新しいことを、まあ、もう本当にフロンティアとしてやっていただいて、まあ、同時に矢面にもいつも立たれてて本当にその辺ありがとうございます、いつもそれだけちょっと言っておきます、僕本当にありがとうございます大変な目に遭われてはいると思うんですけど、大学がやっぱり一個、うん、あれですか、こう自分の中では。そうですね、市長と豊岡の中貝市長と半ば冗談で、うん、はい、日本の国公立大学には演劇学部は一つもないんですって話で、うん、はい、ってもしそれが豊岡でできるんだったら僕は移住してきますよって言っちゃったんですよ。はい、はい、はい、ま、移住とか決める前に、うん、まさかできると思わなかったからそしたらあれよあれよってまでできちゃってびっくりです。すごいな。それは、うん、その豊岡の市長さんは何が決め手だったんですかね。あのね、これ空港、豊岡のコウノトリ田島空港って、うん、はい、搭乗口から飛行機まで歩くんですよ、3分ぐらい、はいはい、でタラップで登るんですけど、はい、その時にたまたま市長と一緒になって、はい、なんか専門職大学って新しい制度ができるんで、はい、今豊岡に技術大学校があるんでこれを専門職大学にちょっと作り変えようと思ってるんだって言ってて、はい、で、ああそうですかみたいに言ってたんですよ。そしたら乗ってみたら市長が隣に座ったの、はい、それで伊丹まで25分なんですけど、その25分の間に、はい、多分ものづくりと観光っておっしゃってたから、観光とものづくりだけだと学生がなかなか集まらないから、うん、まあ、観光の中にちょっとコミュニケーション教育とか入れるといいですよって話をしてて、うんうんうん、演劇を使ったら いくらでもお手伝いできますよって話の後に、実はその国公立の大学がそれないんですって言って、でもしできたらそれ僕が来ますけどっていうの話をしたら、市長が知事に、なんか平田さんがこう言ってるんだけどって言ったら、じゃあ観光とアートで行こうっていうことになる。すごい。もともとそういう新しいことやりたがる人だったんですか。やっぱり大学を誘致するっていうのは悲願だったんですね。はい、島16万人の人口で東京都と同じ面積があるんですけど、4年生の大学がないので、これはね、大学のない地域の人にしかわからないことなんですよ。18歳の人がみんな外に出ていかなきゃいけない。なるほど、流出しちゃうから、ね、で、たった学年80人の大学なんだけど、やっぱりその豊岡の、まあ、40代50代の方に聞くと、とにかく自分たちはもう出ていくことを前提にして高校時代までを過ごしたと、うん、で、それがその大学に行く、その大学に行く行かないに関わらず、地元に残るっていう選択肢が、うん、進学校の学生の中にも地元に残るっていう選択肢ができるのも全然違う、うん、もう人生の見え方が違うって彼らは言ってました。それは私たちにはちょっとわからない感覚。なるほど、ね、その学校ができるからって言って、僕の知り合いが去年高校生だった子が、その家に入学したいから1年わざと浪人してるって、その子は奈良の子なんですけど、はいはい、だからもう逆に
できるからそのために合わせてそっちに行こうって思ってる人、そういう子がすごくいてね、申し訳なくて、だって全部受かるとは限らないから。そうですよね。何もいるんだですよね。僕のね知る範囲ではね、はい、そういった事例はね、有名な事例が過去に一つあってですね、はいはい、あの指揮者の小澤征爾さんが、はい、当然あの人まあもともとすごい成績が良かったらしいんですよ、はい、高校の時に。で担任でもずっと音楽やってるから、担任の先生がお母さんのところに、このままでは東大に行けませんよって言いに来たらしいんですよ。ほうほう。でお母さんはすごい毅然として、いやうちの子は音楽で身を立てるからいいんですって突っぱねたそうなんですけど、まずそれがすごいんだけどでその後に小澤征爾さんは斉藤秀夫さんが東邦学園に指揮科を初めて作るってことになって、それの解説を1年待ったんです。うん、だからもうその子たち小澤征爾以来だねもう日本の演劇界を背負って。いやでも、うん、あこれ本当今笑っちゃったけど意外と本当かもよ、うん、そうですよね、うん、なんか大きな転換期にいるわけでさ、うん、そこに敏感に反応できる17歳18歳は有能だよね。そうですね。すごいよね、かっこいいっていう。今1学年80人の定員なんですけど、はい、資料請求だけで4000以上来てる。うわー倍率すげー、ま、1、2年生も資料請求はしてるから分からないんですけど、どれだけ受けるか、まあ、相当高い倍率になることはまあ確かです。で、まあ、沖縄から北海道まで全部。その織田さんがその大学をまあ冗談半分でそれ飛行機で言ったとしても、うん、ずーっと思ってたからもちろん出てきたわけですもんね、言葉としては。そうですね、やっぱり海外で仕事してて、うん、日本の演劇界に足りないものはやっぱり2つだと思っていて、はい、全然個別には負けてないんだけど、劇作家の能力も俳優の能力も、足りないのは教育のシステムと劇場のシステムだと思ってたんですね、うん、ずっと。でそのために、まあ、劇場法も作ったし、まあ、今回の大学も作る、まあ、ずっと大学のことはずっとやってきたわけですけれども、まあ、その集大成として作るっていうことですよね。でもね、まあ、劇場法なんかが非常に分かりやすいんだけれども、はい、サッカーの J リーグが、まあ、25年経ったじゃないですか。 で、はい、で最初の年はヨーロッパで活躍してる選手一人もいなかったんですよ、あの時点で。日本から今はもう代表チーム全員海外組でしょ、うんうん、そうですね。たった25年ですよ。でそれは J リーグをヨーロッパのマーケットに合わせた形のプロリーグにしたからでしょ、うんうんうん、だから日本の劇場のシステムと演劇祭のシステムを世界標準に合わせれば、もっと日本の若手のアーティストは世界で活躍できるんですよ、20年後。ただしそれを支える人材も必要ってことなんですよね。だから教育も必要と。なるほどね。まあもう本当にその2つは両輪で動かないと、逆に言えばうまくいかないだろうってことですもんね。そう、だからまあ別にね、日本は1億2000万人の豊かなマーケット持ってるから、まあもう国内でいいやっていうんだったらそれでいいんですけどまあちょっと寂しいじゃないですか、うん、それは韓国の人とかこんなに活躍してて、うん、今ねオペラはもうヨーロッパでは韓国と中国のソリストがもう席巻してますよ。それはもう実力もさることながら、日本の歌手だって実力はあるんだけど、やっぱり彼女たちはまあ女性が多いんだけど、まあ、キャリーバッグ一つ持ってもうガンガンオーディション受けまくるわけですよ。で自己アピールがすごくうまいんですよね、うん、で日本はやっぱりそのキャスティングとかを全部こう組織でやっちゃってるからそのフリーランスが自分で道を切り開いていくっていうのにできてないんですよね、システム。だからそれは負けますよ、それ。日本人の方でももうヨーロッパに移住しちゃって向こうで頑張ってらっしゃる素晴らしい方はたくさんいます日本にいながらってことですもんね、うん、でもそのやっぱり戦えないよね。いやなんかその、まあ、今日はあんまりこうコロナの話とかはまあね、どうかなと思ってたんですけど、なんかその今話聞いててやっぱりこう文化とか演劇とかがでもしつこく多分森田さんもいろんなところで発言されてますけど、こうエッセンシャルなものであるっていうのは、まあ、なんか
とその議論すること自体がそもそもなんかナンセンスだなと思っているんですけど、でもまあそういう議論が今起こってて、でそれはでもこういうまさに下地のところが日本はまだないからしょうがないのかなって気もちょっとしちゃうところがあるんですけど、そういうところつながってますかね。そうなんです。だからアートマネージメントには下級速やかな課題はないっていうことがあって、要するにどっから手をつけてもいいんです、うんうんうん、よくやっぱ研究者の方とかは自分の領域に引っ張ってって教育がなってないからダメだとか、劇場の制度がなってないからダメだとか、あるいはそのなんか批評がなってないからダメだとかいろいろ言うんだけど、そんなことじゃなくて、まあ全部なってないんだからどっから手をつけてもいいはずなんですよね、うん、でも手をつけなかったら動かないことは間違いないんだから。でこれね、一つはね、まあ90年代の初頭に、はい、まあ、今で新国立劇場ですね、まあ、当時第二国立劇場と呼んでたんですけど、はい、その新国立劇場の運用をどうするかっていう議論が、はい、まだ当時は新劇も結構元気だったんで、全体でこう議論があったわけですよ。センダコレアさんとかもまだいて、うんうんうん、でその時にね、やっぱりね、決定的にダメだと思ったんですよ。みんなそういうことばっかり言うと、自分のことしか言わないから、うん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 、これじゃあ行政と渡り合っていけないだろうなと、うん、まあ30歳ぐらいだった僕は生意気に考えたわけですよ、うん、でもうでみんな愚痴ばっかり言うね、はい、で愚痴言ってるんなら働けよって思った自分でやれよって思った、うん、で僕は全部自分でやることにしたんです。あ、そっか、そのやっぱその国立劇場のそのミーティングがなんか自分が今まで送ってきた人生とあまりにも違かったんですね、きっと。で、なんかあれこんなはずじゃなかったみたいなのもちょっとあったんですかね、こう自分の演劇。もちろんバリバリやってましたもんね、30。あ、僕がですか。はい。でもまだ駆け出しですよ。あ、そうですか。でも駆け出しですそう、ずっと生意気なんだけど。逆に言うとあれですか、演劇をやる前から、うん、つまり、劇作家になる前からもうそういう、まあ、反骨精神じゃないな、なんて言ったらいいんでしょうね、なん現状を打破するためには手を動かさなきゃいけないんだっていうことは反骨してるつもりは一切ないんだけどねそうですね、反骨じゃないんですよね、うん、なんていうか、まあいやちょっと僕分かんないんですけど、こう旅をずっとしたことと関係あるのかなとか思ったりしちゃうんですけど、それもありますね。あとやっぱり20代で劇場経営してたってことが大きいですよね。経営っていうのはやっぱり綺麗事ではないので、だから例えば、まあ、今豊岡市では市内38の全ての小中学校で演劇が導入されてるんですけど、でもその演劇教育が大事だとかみんな分かってるじゃないですか、はいはい、みんな言うじゃないですか、はい、でも実現しないじゃないですか、はいはい、それはやっぱり自分の演劇教育をやりたいんだよね、みんなは。演劇教育を導入するために、本当にね、本気で初等教育に演劇教育導入するにどうすればいいか考えないよね、多くの人は。それはもういくらでも妥協しないと。ああ、そこで使われる言葉としては妥協なんですね。もう妥協。なるほど、なるほど、うん、みんな我を通しちゃうというか、自分のやり方でてか、まあ、妥協っていう感じもなくて、あんまり自分のやりたいことないので、うん、まあ、いいです、なんでもいや、なるほど、ありがとうございます。一旦前半がそろそろこんな感じになりますので、はい、引き続きまた後半にいきたいと思うんですけども、はいはい、そうですね、ウォーリーさん、次後半聞きたいことがあれば宣言しておいていただいたら。宣言をする宣言、いやちょっとまあそうね、最初楽しい話だったんだけど、やっぱ最後熱くなって、熱くなって熱い、なんでもうどうしよう、ちょっと僕フェスティバルの話ちょっとしたくて、これも熱くなりますよね、うん、きっと。いい大丈夫。冷静に。静岡で僕、ストレンジシードっていう、はい、宮城さんと一緒にやらせていただいて、はいはい、で、まあ、フェスティバル。そうですね、豊岡演劇祭も、はい、豊岡演劇祭の話、今年度始まりましたりとかしたんで、はいはい、では、
そういう話、あの後半の始まりは演劇祭の話からいこうと思います、それではまた後半も聞いてください、前半ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。